またこうやって最後締めるという形になります。まあ、今日に関してはどうですかね、その圧倒する内容といいますか、本当にこれぞ菊池雄星というようなそんなピッチングを期待したいですね。そうですね、まあ、開幕投手を務めた男が ね、最後の締めくくりにまた登場したということで、かなりね、意識はすると思いますが、やっぱこういうところでね、パーフェクトゲームするぐらいの内容であってほしいですよ ね、まあ、昨日はエースの岸もね、頑張りましたし、まあ、そういう意味では昨日の岸のピッチングを見れば俺も負けてられないとい う、ね、思いだと思いますけども、谷口さん、はい、どうぞ。その菊池雄星投手ですけども、やはり緊張感の中で、まあ、その中でいつも通りのピッチングがしたいということを話しているんですけども、とにかくやっぱり目の前での胴上げは、まあ、見たくないですということを話してますね。まあ、ただ今日は中4日というところで、まあ、初めての中4日というところなんですけども、まあ、ちょうどですね、帰国したウルフからその前に置き土産をもらったということで、そのウルフ投手からもらったのが真っ赤なドリンクで、実はですね、10種類以上のサプリが入ったドリンクで、アメリカではこういったもので中4日ケアするんだという話をされて、それを飲んで今日は臨みますということをしましたね。23日のホークス戦で投げて6回と3分の1、まあね、移籍点がつきましたけども、6回3分の1、143球以来になる4日ということになりました。さあ、その菊池雄星、岡に対しての初球です。ライオンズの最終ゲームです。初球いきなり150キロから入ってきました。さあ、ファイターズにとっては今日勝って自力で優勝をつかみ取りたい、まずは1回の攻撃です。2球目も外れます。まあ、前回登板のホークス戦はちょっとばらつきも、はい、松本さんありましたし、そうですね、豆の状態もあったりしてですね、はい、全力で入っていけなかったと思うんですね。スリーボールです。しかも大きく外れるボールが2球目3球目、はい、まあ、今日中4日ですけど、それはもうね、最終戦においては言い訳できないですよね。だからこういうところでね、やっぱりしっかり投げないといけないですよね。ヒット外れました。ストレートのフォアボールからスタートになりました。大谷翔平の今日のチャップランケン、さあ、栗山監督、まあ、昨日は先にゲームが終わりましたので、その後メンバーとともにこのホークスの戦いぶりを見ていましたが、まあ、結局ホークスも、勝って、はい、そこをストップかけましたので、まあ、栗山監督からしますと、勝てばいいんだと、自力で取ればいいんだということになってますよね。一番盛り上がるのは、やはり自力で勝ってね、はい、その場でわーっとこう集まって胴上げするのが一番盛り上がるんですよ ね、まあ、すね、やっぱり待ってるとね、はい、だんだんと熱が冷めてくるというかね、はいはいはい、うん、だから盛り上がるにはもう本当に今日は大谷にかかってると思うんですよね。さあ、ノーアウトランナー一塁です。西川バントの構え、まあ、まずは手堅く先制点を取りに来る戦いに栗山監督は持ってくるか。上がりました。ファールボールです。昨日はファイターズとしては岸に抑えられました。特に序盤あたりはなかなかね、そうですね、完璧にね、やられたんですけども、まあ、今日は大谷翔平ということで、まあ、先頭バッターは今ね出塁しているので、手堅くまず1点ですよね、そういう気持ちが強いと思いますよね。森がよく取りました。少し興奮してますかね、菊池雄星の、はい、アウトコースに構えている森でしたが、逆球できました。まあ、でも今のように、ね、逆球が取れるというのはやっぱりキャッチャーとしての素質は十分だと思いますね。昨日は隅谷がスタメンのマスクでした。スライダーが外れます。2ボール1ストライク。
栗山監督もね相当緊張感のあるね、まあ、顔つきというか、まあ、当然ですけども、まあ、今日はあのベンチ前でね一声かけてますからね、自分に対してもすごく集中力を持っていくぞというね気持ちが出てますね。転がしました。メヒア、浅村に送って送りバントは決めました。入ってます。これでスコアリングポジションです。ワンアウトランナー二塁です。西川が仕事をしました。そしてセカンドにランナーを置いて陽大館が入ります。今シーズンは対菊池雄星は6打数の3安打と5割です。まあ、かなり当たっているというか相性は良さそうなので ね、 ねホームランも打ってますので、はい、初球高めのストレートで空振りでした。まあ、構えとは違ったんですが力で押し込んでいきました。なかなかまだこの、まあ、9球しか投げてませんけどもキャッチャー森の構えるところには松村さんいきません。ですね。まあ、150キロの、ね、スピードは出てますけどもそれほどすごいという感じではないですよね。またインコースに森は構えていますがこれも投げ切れません。立ち上がりまだボールが荒れていますがさあ森はどういう修正をかけてくるか。とりあえずあのストライクの取れるボールを早く見つけ出さないとこのことになると思うんですよね。スライダーが外れます。今スライダーでも取れません。ストレートも外れますのでまだカーブは投げてませんか。そうですね。使う余裕はないと思うんですけどね。直球決まりました。アウトコース。さあこれで2ボール2ストライク。森の要求通りです。そうですね。まあ、岡に対しての初球とほぼ同じボールですけどもね。これで3球。先に点をもらうか大谷翔平です。今日は先発。この大谷に託しますファイターズ。陽大館は今チャンスでバッターボックス。まあ、インサイドのまっすぐでね、はい、強気なところを見たいものですね。いずれもアウトハイにその要求が外れていってしまってますがさあラストボールです。森は構えたインコースだ。空振りの三振でした。結局、まあ、要求に来なかったんですが、はい、ストレートを三振取りました。まあ、今のはね開き直って投げたと思うんですけどね、はい、まあ、見逃せばボールかどうかっていうところですよね。まあ、でもバッターからすると真ん中に来てるので打ちに行きますよね。2アウトになりました。そして4番の中田翔を迎えます。としてはまだボールが落ち着かない菊池から点は欲しいところです。はい、まあ、甘いボールが来ると思うんですよね。当然ね。もう高めのボール球空振りです。まあ、ストライクゾーンには来ないんですがまだボール自体は150を超えています。送りバントでランナー2塁に行ったんですがさあ3番4番で点は取れるかファイターズ1回の表。まあ、110打点の中田なんで、まあ、かなり期待をしてますよね。
渾身の力で153キロです。ストライク。さあこれでインコース要求にも収まってくる感じになるでしょうかね、これでね。初めてですよね、はい、低めにきっちり入ったのでね、まあ、だいぶこうストレートがすごいよっていうところを見せているので、変化球を使うならこのワンボールツーストライク1球だけですよね、はい、これは決めなきゃいけないボールだと思いますね。さあそのスライダーあたりがしっかり決まってくるか、膝元カーブでしょ、外れましたか。ここで森はカーブ要求でした。首振ってカーブだったと思いますね。だから雄星がカーブを投げるというふうに言ったと思うんですが、わずかにボールですね。さすがに今のは中田翔も予想はしてませんでしたかね。そうですね、まあ、でもこれで緩急が使える環境にはなったと思いますよね。中中です。ずっと後ろにやったランナー3塁に行きます。腕を振ったのはいいけど、だいぶ手前でワンバウンドしましたね。ワイルドピッチでランナーが3塁に行きました。スライダーですか。このスライダーには見えないぐらい前でね、バンバンとしてますけどね。こうなるともう松山さん直球になってくるんですか。まあ、本線はまっすぐでしょうね。だからそのまっすぐを外なのか内なのかですね。ラストボールです。これも変化球でした。このカーブは森捕手が菊池雄星が投げたかってるだろうなと思うのをサインとして出しましたね。まあ、本来だったら、まあ、キャッチャーからするとインサイドマッシュという思いはあったと思うんですが、このフルカウントで一番投げたかってるボール、これを要求したと思うんですよね。ファールで3球仕切り直し。直球来ました。スイングはどうでしょうか。取ってました。スイングアウトの三振です。菊池雄星ランナー2塁のピンチ、3番4番を打ち取って0点です。いや最後は意地を見せましたね、はい、きっちり決まりましたね。やっぱりうまく変化球をこう見せることができて、ワイルドピッチになったりもしましたけど、最終的にはズバッとね、まっすぐでアウトコースでしたけどもね、決まりましたね。ファイターズは先制点は取れませんでした。1回これ最後のボールです。スイングを取りました。さあこれから1回の裏に入っていきますが、今日先発の大谷のまたこうやって最後の最後のね、タイミングで登板してくるということになります。前回登板は8回を投げましたホークス戦です。移籍もありませんでした。1.99 という防御率です。谷口さん、はい、どうぞ。この大谷投手に対しての今映ってます栗山監督なんですけども、はい、今日しっかり投げさせる準備はしたつもりだと話してますね、はい、相手が今日は菊池雄星という部分でいろいろなことを考えてこの状況を作ったけれども、ただ客観的に見ると、まあ、その先輩後輩縁を感じるだろうけども監督自身はそれを感じる余裕はもうないんですと、まあ、とにかく今日勝ちたいということを話していましたね。なるほど。笠原リポーターから大谷の話が入りましたが、その初球です。157キロ、先頭バッターの秋山が入っています。サード正面でした。レアーの一塁に送ります。ワンアウトになりました。秋山にとってもこの最後の試合で3割をかけての戦いが続きますが、今日の1回目はサードゴロ、今日は3打数2安打以上出れば3割に乗るということになります。ぜひね、そういう、はい、まあ、記録は関係ないと言いつつも、はい、やっぱり達成しておいてほしいですね。
ワンアウトを取りましたキャッチャー大野です。そして外崎です。この外崎が今本当にね、一軍にまた再び帰ってきて積極的なスイングが続いてるんですが、これで2アウトになりました。これライオンズのバッターも松山さん、はい、もう打てるボールは仕掛けていこうという感じですかね。でしょうね。まあ、本当だったら少し困らせるようなね、はい、少しファールファールファールという、ことを考えて球数を増やすという作戦も大事だと思うんですけどね、まあ、最終戦においてはね、外崎のバッティングを優先させて、はい、打てるボールを狙っていけという指示でしょうね。谷口さん、はい、どうぞ。その後で橋上作戦コーチもですね、今日の相手の大谷というのはその球数を放らせようとして放らせられるようなタイプではないし、はい、特にうちにその相手の中島のような粘れるタイプもいませんので、はい、しっかりとですね、そのストライク2つ、まあ、追い込まれるまでになんとか対応してほしいということを話していました。触りの大谷からですが、まあ、フォアボールで崩れるピッチャーがないということですよね。まあ、ですから打てるボールはどんどん仕掛けていこうというところのライオンズサイド、うん、浅村に対しては3ボールです。仕上げた。しかしフェンスを越えていきます。3ボール1ストライク。まあ、ここ最近の浅村の状態の良さを考えると、まあ、相手がピッチャー大谷でもなんとかやってくれるだろうという感じありますよね。まあ、とにかく浅村がないのは本当に好調を持続しているバッターですからね。アウトコースは空振りでした。ありました。あれはレアードがこの回は3つ全てさばいて最後はダイビングキャッチでした。1回の裏ライオンズは0点です。今シーズン NHL では皆さんの SNS で投稿していただいたライオンズへの応援メッセージや皆さんの写真を紹介していきます。参加方法は簡単。ハッシュタグアルファベットで西武ライオンズ、またはハッシュタグ埼玉西武ライオンズをつけて Twitter、Facebook、Instagram などで投稿するだけ。皆さんの投稿がエルビジョンで紹介されるか楽しみに。からです。まあ、菊池雄星がね、まあ序盤初回にね少しもたつきましたけども、はい、まあ、徐々に上がってくるのかなというそういう予感はしますよね。まあ、陽大館中田翔を三振に取りましたので、その流れでいけるかと思います。まあ、初回から飛ばしてるなという感じはありますけどもね。まあ、152キロ今出てね、はい、早いなと思うんですけども、大谷翔平はそれよりも10キロぐらいもっと速いボールを投げるんですよね。そうですね。だから今日の両投手の投げ合いを見てるとどれだけ速いんだろうっていう、なんか錯覚っていうんですかね、はい、なんか変に思ってしまうんですよね。お互い速いだけに、まあ、さらに大谷が速いというところで、やっぱりスピード感というんですかね、ダイナミックさありますよね。次のリリーフピッチャーは大変ですよね。速さでは勝負できないので、まあ、コントロールということですよね。ファールボールです。ただ初回よりもどうですか、やっぱりちょっとまとまり出てきましたね。続いてますね。
カンドの頭を越えました。当たりとしては詰まった打球だったんですが、センター前ヒットになりました。ノーアウトランナーが一塁です。詰まったっていう当たりって本当にね、結構しびれてるようなポーズを見せましたけどね。ただまあインコースの厳しいボールでしたが振り切った感じですか。そうですね、まあ、振り切れる高さであったということですよね。なるほど、これでランナーが一塁です。初回はフォアボールからスタートした菊池雄星、この回も先頭バッターを出しました。そしてレアードになります。ホームラン38本96打点という数字。ファイターズの中ではこのメヒアがね、あのずっと走っていた中でこのレアードの急激な追い上げといいますかね、はい、そうですね、もう今シーズンはメヒアがね非常に好調なスタートを切っただけにね、ホームランの間違いないと思ったんですが、まあ、あの要するにホークスが走ってる、はい、って言っていたら日本ハムが来たのと同じようなパターンで、いや本当そうですね、はい、ホームランの追、ね、い上げ方もそうですよ ね、 そうですよね。チームの上昇とともに一気にまくり上げたという感じがしますが、しっかり寿司ポーズが、ね、定着しましたよね。このインコースの要求にも決まるようになってきました、はいはい、きっちり決まってますね、はい、この辺はね。カーブです。若干高めに入ってきましたがファールボール。追い込んでいます。あとはスライダーがどのタイミングで決まり始めてくるのか、まあ、あのなんですかね、だいぶ良くなってますけど、高低っていうことを考えると、まあ、コースは良くなってるけどもまだ高めに集まりつつある、うん、その辺が若干怖いというところで、はい、ほぼ本来の菊池雄星には戻っていると思うんですよね。空振りでした。スイングアウト。これもストレートで取りました。まあ、今のお話通り高めには来てるんだけどもっていうところですね、はい、まあ、あのこの高めで空振りが取れてるうちは、はい、あまり低め低めっていう意識は出てこないですよね。でもまっすぐはいいかもしれませんが、変化球に対してはもう少し低めっていう意識ね、はい、まあ、低めのストライクゾーンでいいと思うんですけどね。田中健介が入ります。バントしました。三塁側に向かって自分も生きてやろうという感じのバントを見せましたが、外崎がベースの後ろに守っていましたのでね、はい、優勝の行方です。はい、こうなっていますけど、まあ、とにかくあの今日は勝つ、もしくはホークスが引き分け、あ、ホークスが1点リードしてるんですね、QBC では。そうですね、相手のエラーで先制点を取っているというところです。谷口さん、はい、どうぞ。打席の田中健介選手もですね、まあ、なんとしても今日決めて楽になりたいということを話していますね。やっぱり早く決めたいし、あとはそのホークスの結果を待つよりも勝って決める方が気持ちいいですということを話していますので、まあ、今日勝って決められるように頑張りたいということを話していましたね。まあ、今ホークスが1点をリードしたという情報も入ってきました。4年ぶりの優勝がかかっています。3ゲームを離した時点でね、もう絶対にあとはもう優勝を待つだけっていう感じですけども、はい、昨日負けてね、今日負けてソフトバンクが勝つとやっぱり気持ち悪いですよね。そうですね、
それこそもう最後の最後までもつれるとそうですよね、状況になりますね。まあ、それに伴ってね、あの優勝した場合のそのビールかけのね、はい、や、場所であったり、はい、いろいろな用意がもろもろね、そうなんですね、次に次にということになっていきますので。まあ、でもそういうビールかけの会場とかをね、設定するのもやっぱり浦勝さんはね、相当神経を使うわけですよね。そうですよね。だから選手たちはね、選手日本組は終わったら勝って優勝が決まれば、はい、会場に行ってビールかけっていうぐらいしか考えないですからね。やっぱりそこを用意している方々からしますとね、はい、本当に勝って決めてよってね、そうですね、早く決めてよって思うんですよね。スイングアウトの三振でした。これもストレート高め、取った三振はいずれもストレート、はい、まだやはりあのコースには力あるというところです。立ち上がりです、まあ、序盤で ね力が落ちてるっていうことになるともう相当状態悪いですよね、はい、もう本当に上がってきてる、まだ2イニング目ですけどね、2アウトランナー1塁、ノーアウトのランナーが1塁、そのままに釘付けです。バッター大野です。なかなかレアード、田中健介といったところでランナーを絡めることができませんでしたが、ランナースタートを切っています。ミットに入りませんでした。持ち帰るところでボールがこぼれました。まあ、感じ的には投げてもセーフのタイミングですよね。スライダーでここから盗塁成功になっています。これで松村さん、なんとかランナー2塁ですね、はい、そうですね。まあ、この大野がね、今日大谷君バッテリーを組んで、はい、やっぱり楽にさせたいという気持ちが強く出る、ポジションを守っているので、あまり簡単にはいけないですよね。外野若干の前、外れます。はい、いいボールですけどね。とキャッチャーもよく取りました。フォアボールです。今そらしていたらランナー3塁まで行っていましたね。ファインプレーですよね、やはり目立ちませんけどね、かなり手前でワンバウンドしましたので、よく抑えました。ベースの手前ですもんね。まあ、でもこういうのをね、こうしっかり止めてくれると信頼度は上がりますよね。ストレートのフォアボールで、これでランナーが二塁一塁です。回に続いてチャンスはファイターズ、外野は前に来ています。バントしましたが、三塁の前、菊池がさばいて一塁はメヒア掴んでアウトになりました。ファインプレーですね。これメヒアもうまくさばきました。スリーアウトになっています。ピンチでしたがしのいでいます。会場のすべての皆さんにお願いです。
横浜ナインもね踏ん切りがついてね、勝たなきゃいけないという勝とうぜという気持ちになりますよね、まあ、自分たちが勝てば OK ですよね、さて2回の裏に入りました。大谷翔平対メヒアでスタートしていきます。先ほどはあの中島のバントファーストへの送球ワンバウンドでしたがうまくさばいてくれましたよ。そうですね、まあ、意外とね僕なんか見てると、メヒアは、ね、無難にこなすと思うんですよね。まあ、しかし栗山監督、まあ、中島意表をつくバントを見せましたけどね、はい、面白かったですね。メヒアと大谷翔平6打数4安打ホームラン1本です。衣装で行くところメヒアとクリアのあたりがね、はい、そうですね、対大谷は強いんですけども、高いバウンドファールです。谷口さん、はい、どうぞ。まずその大谷投手対ライオンズというのは今シーズン負けてはいるんですけれども、はい、ただ橋見作戦コーチもこれまでの対戦というのはスピード感的には速かったんだけれども、うん、昨年ほどのストレートではなかった。でコントロールの前回というのはもう宙の下のようなレベルだったということを振り返っていましたね、ただ最近そんなに投げ込んでいるわけではないし投げてみないとわからないけれども、ただ休んでいたりする分万全で今日はスピードも出てくるんではないかということを話していましたね。まあ、この大谷と対戦したのは5月に戦った2試合です。ですからそれ以外はライオンズから当たってないんでそれ以来の対戦になるというところで、まあ、今の話でいくと休みも取ったピッチャーとしての休みも取ったしという部分も橋上作戦コーチは踏まえていますね。まあ、どちらの今日は結果になるのか。2ボール2ストライク、インハイボール球振らせました。159まで数字が来ています。ここです。逆球ですけどもすごくいいところに投げてますよね。ワンアウトになります。そのあたり今メヒアが円盤に伝えてますけども森友哉です。力対力159キロファウルです。今シーズンは森はこの打席初めて対戦するということになります。早くも2ナッシング。まっすぐスライダーで追い込まれてるのでね、狙い球は絞りづらいですよね。縦の変化はスイングありませんでした。デスラでしたがバットは止まっています。ストレートでした。158キロ完全に振り遅れたんじゃないですか今ね。その前のスライダーが少し頭の中に残ってたと思うんですね、残像として。だからかなり速さを感じたと思いますよね。今日のゲームで160キロという数字もこれは期待できそうです。あと1キロですね、もう今日の中で159が出てますからね、6番 DH の中村3試合ぶりのスタメンで帰ってきました。
これも空振りです。中村のスイング2つどうですか。タイミング的にはもう合ってないですよね。まっすぐにやられてる感じですね。ここまでは3つ全てストレート続けました。まあ、今のファウルになったので1球変化球を挟もうかなっていう考えは当然あるんですよね、はい、だからそれは別にストライクを取りに行く必要はないと思うんですけど、緩いボールもあるよというふうに見せたいですよね。曲げてきましたか。ピッチャーゴロです。大谷翔平この回も三者凡退、1回2回完璧に抑えています。ライオンズの最後のゲームもやっぱり見て応援したいという、はい、そんないろんな思いが ね、 そうですね、混ざってもうほぼ毎日近い状況になっています。やっぱり今日のゲームは見逃せないぞというファンは大勢いますよ ね、 ね、 ね、本当ですよね。まあ、そんな中でこの中盤3回以降はどういう展開でいくのか。1番からです。まず大谷翔平が1回2回と完璧に松野さん抑えましたんで、はい、ね、まあ、優勢がねどこまで、はい、粘れるかだと思うんですけどね、だいぶ良くなってますけどもね。 1,2 回はいずれも先頭バッターを出していますが、このケース1番の岡から迎えた打順です。うん、1打席目同様にこの岡に対して1球もストライク入ってません。でしょうかね、まあ、雰囲気でしょうね多分。やっぱりバッターによってはあまり向かってこない雰囲気を出されると、喧嘩ができないんですよね。あんまり打つのない素振りをされる方が投げづらい。あ、そうなんですか、はい、だからピッチャーが打席によく入ってるじゃないですか、セントラルがね、はい、打つ気がない、はい、そういうバッターは意外と投げづらいですよね、まあ、結構ボールボールで入っているシーンありますよね、はい、そのピッチャー相手に ね、 そうですね。でいかんいかんという思いで、立て直せればいいですけどね、はい、なんとか3ボールからスライダー2つでカウントは取りました。サードの前です。一塁は遠崎からセーフになりました。バッターランナー岡の足が勝ちました。難しい判断ですけども、遠崎はよく前にね、はい、出てきたんですが、少しなんですね、あのグラブさばきの部分でロスタイムがあったのかなと思いますけどね。でも精一杯のプレーでしょう ね、 ね、あれは前に出ないとアウトは取れないですかね、まあ、間違いなくもう無理しても出なきゃいけないところですよね。石村が後ろに行きましたね。後ろが行った分だけですよね、よく取りましたけども、これで毎回先頭のランナーを出してしまいました。さあ栗山監督1回同様、ここはバントのサインを出しているようです。どうでしょうね、特に足を絡めて、はい、バスターとかそういうことは想定なしで大丈夫ですか。 99% バントだと思うんですよね。一番進塁打を打つには送りバントが硬いと思うんですよね、特にバッターの西川君うまいですからね、はい、ファールです。
とにかく大谷翔平登板ゲームなんで1点を取りたいです ね、まあ、もう大量点を狙うんであればここで思い切ってエンドランをかけたりですね、はい、打たせたり、まあ、そういう策はあるんですが、まず大谷の時は1点を取る、展開できますよね。バントしました。ピッチャーの前、菊池雄星は一塁に送りました。これで1回同様に送りバント成功、ワンアウトランナー二塁です。さあ問題はここからですね。栗山監督もさっきは、ね、陽大館も中田の三振でしたから、はい、しかも陽大館ボール球に手を出してしまっての三振、まあ、でも2打席目なので、はい、ある程度球威とか、キレとか、そういうのは少しずつね、もう分かって頭に入ってると思うんですよね。だから簡単には三振は取れないと思いますよね。まあ、取れない代わりにどうやって、菊池雄星は打ち取るかだと思うんですよね。だからコントロールミスは避けたいですね。クリーンアップに入っていきます。初球打ち、ライトに向かっています。ライトのポール際、右か左か、ファールボールでした。ライトのポール際、一瞬栗山監督興奮したんですよね、今ね。方向的には本当ポール際どうかっていうところですよね。当たりは文句なしですよね。陽大館の場合はあの外のボールは本当に軽く右方向に持っていきますからね。カーブできました。サード正面です。セカンドランナーを目で追いやってから一塁に送ります。ランナーはそのまま二塁です。ここは変化球でした。これでツーアウトになります。4番の中田翔、すでに今 QVC ではホークスがリードを取っています。ファイターズが今日優勝を決めるということを考えれば、まず自分たちがこのゲームに勝つこと、そうすれば文句なしの優勝です。4番の中田翔、1回目は三振でした。中田翔のところではキャッチャーの森がですね、どんどんインコース来いよっていう ね、いいですね。この辺りは逃げたらやられるって感じですよね。2球目のカーブは空振りです。大きなスイングでした。コントロールっていうカーブじゃないですかね、今のね。低めに来ています、はい、もう一球カーブです。カーブを続けました。今の高さはどうですか。ちょっと納得できないですね。ちょっと危険だなという感じですか。危険ですよね。その前が良すぎましたもんね、はい、ワンボールツーストライク、まあ、結果的には追い込んでいます。まあ、十分変化球を、ね、意識させているので、ストレートに速さはもっと感じることができると思うんですよね。さて、ここはキャッチャーの森はどうするか。まあ、さっきあの三振取ったのは外のストレートのボールだったでしたけどね、はい、まあ、変化球を使っているので、特にまっすぐで勝負したいんじゃないかなと思うんですけどね。少し考えるとインサイドのスライダーをボールに見せるってこともあるんですが、
から入りました。152キロは外れます。ツーアウトになりました。栗山監督、チャインコース詰まりました。セカンド正面でした。スリーアウト。またしてもファイターズチャンスはありながら点が取れませんでした。3回の表0点です。2点ぐらい入りそうです ね、まあ、ライオンズからしますとここまでは完璧に抑えられてますので、この回は大谷に強い数字は今シーズン残している栗山からというところになります、はい、初球はスライダーから入ってきました。ボールです。今シーズンは 4-3 です。今日の大谷のピッチングからいきますとどうなんですかね、松田さん、やっぱり、はい、あのストレートに絞るということになるんですか。基本的にはストレートですね、かなりスライダーは慣れてますけども、はい、打ち上げました。レアードが手を挙げています。時折やっぱりこのキレのあるスライダーきますんで、狙って打つっていうのも大事だと思うんですよね、はい、あの今の状態でいくとまっすぐとスライダーどちらかですよね、はい、どちらかのボールを打ってしまうとピッチャー迷うんですよね、少しね、はい、スライダーを打たれればじゃあまっすぐ中心に行こうかなっていう考え方も変わりますね、坂田が入ります。基本的にはやっぱり大谷翔平もまっすぐという意識があるので、はい、まっすぐを狙っていきたいですよね。谷口さん、はい、どうぞ。やはり打席の坂田自身もまずはストレートを狙っていきたいということを話していたんですけども、はい、まあ、全くの初対戦ということで、本当に立ってみないとどんな球が来るか分からないですけど話していましたし、あの前回バンデンハーク投手からヒーローにもなったんですが、おそらくあれ以上に速くなるとなると、まあ、ちょっとバット短く持って対応するなども、まあ、考えながらになると思いますということを話していましたね。なるほど。あのバンデンハークからは、ね、あのタイムリーもありましたし、はい、あの前さばきの、ね、大きさを見せましたけどもね。そうですね、まあ、あのバンデンハーク負けないピッチャーだと思ってたんですが、はい、副兵的な存在、この先坂田にね。あ、そうでしたね、下位打線で点取りましたからね。あ、スイングアウトでした。結局、まあ、三振でしたが、初球のボール球の空振りと今のもボール球ですかね、はい、まっすぐ低めですね。坂田は、まあ、いずれもバットは出していきましたけども、結局三振です。まあ、同じく同じような印象をこのウーネンティンも持ってると思います。初めてこの大谷翔平と対戦ということになります。まあ、大学を出てのルーキーですから、なかなかこの手のボールを投げる大学生はいませんからね、はい、なかなかいないですね、そのウーネンティンは初球ストライク。スライダー低め、もうカウントによって次はこのボールだろうっていうぐらいのやっぱ決めていくことも松村さん大事なんですかね。まあ、大事ですけどね、全て、甘いところに来るという計算の中でいけば2分の1なんですけど、まあ、今ですね、ボールが振って、はい、狙っていてもボールがこう
散らばってきちゃうと、ぴったり当たっても打てないですよね。だから狙い球が当たった甘いボールが来たという2つ重ならないといかないですよね。ここまではまだ一人もランナーを出していません大谷。見逃しの三振でした。バットは出ませんでした。大谷翔平1巡目パーフェクトピッチングです。谷口さん、はい、どうぞ。その菊池投手、ここまでについてどういうピッチングコーチなんですが、まあ、立ち上がりはコントロールに苦労していたけれども、まあ、先ほどの3回からはこう自分のボールを操れるようになっていると見ているようですね、はい。まあ、なので先に点をやらないように全力でいってほしいということでした。まあ、本当にあの初回はねどうなのかなと思いましたけどもね、なんとかまとめつつあります。カーブです。秋山ワンアウトになります。先頭バッター先ほどヒットを打たれた近藤を抑えました。まあ、初めて先頭バッターを取ったというね、はい。まあ、これでもっと乗っていけばね、うん、省エネにしていくと、まあ、予定は6回絶対ですけど、はい。まあ、もう1人増えてね、うん、結局最後まで大谷翔平と投げ合ったという結果も見たいですよ ね、それも見たいですね。レアードが入ります。カーブ外れて2ボールです。少し高いですよね。まあ、でも一発で点の入る、点を取られてしまうバッターなので、うん、はい、本当に注意してね、投球しないといけないと思いますよね。谷口さん、はい、その楽曲のレアード選手なんですけども、今日栗山監督がですね囲まれているところ、はい、言葉をかけてきまして、まあ、イエスでごめんなさいスランプと昨日は打てなかったというのを謝罪したんですけども、じゃあ今日はどうなんだと聞かれて Today 絶好調と話してましたね。その言葉の裏にはこの一発があるのか。伸びていって伸びていってその言葉通りでした。絶好調という言葉、このホームランで証明しましたか。レアード第39号でまずは優勝に向かって先制点はファイターズに入ります。谷口さん、しかもですね、その絶好調と言った後に栗山監督に対してですね、You 頑張ってと言ったんですよ。で、何のことかと思ったらその後胴上げの動作を見せていて、監督もですね、監督に対して胴上げの練習しとくという選手はなかなかいないよねと苦笑いしていたんですけども、ただ本当に絶好調という言葉通りでしたね。ありましたね。栗山さんがコメントを出している最中にもすでに結果を出したよね。そうですね、はい。最高の結果で答えたというね、このファンの皆さんも大喜びという感じがしますが、変化球が高めに入りましたか。そう、4球続けて全て変化球だったんですよ ね、まあ、そういう意味では対処できる、うん、される内容だったと思いますよね。まあ、レアードからしますと一丁上がりと、ね、いう感じがしましたけども、1対0ファイターズが先制点を取りました。逆方向ヒットになります。トゥーラッシング追い込んでからのヒットになります。レアードのホームラン見ていきましょう。39号はこういうホームランでした。少しタイミングがずれてるんですけどね、はい。
パワーももちろんありますし、フォアホームランバッターなのでね、ボールを運ぶっていう部分では、まあ、打たれてしょうがないのかなと思いますね。まあ、先ほどのイニング間にこのスタジアムにも他球場の途中経過が出ましたね、はい、ホークスマリン戦が7対0という現状で球打ちが進んでいると、ああいうのを見るとファンの皆さんもですね、じゃあもう勝つしかないだろうという感じになりますもんね、はい、なりますね、まあ、7点取ったから絶対ソフトバンク勝つとは思わないですけども、はい、まあ、それでも絶対的にね、もう俺たち勝つしかないと思いますよね、まあ、そんな中でのこの一発でスタートしていきました。4回です、大谷が1点をもらいました。バントはバット引いています。手堅くいきますか、ツーアウトになっても、これも引いています。大野は2つ引きましたね、まあ、待てのサインではないと思うんですよね、やはりバントしに行ってるんですが、バントにもタイミングっていうものがね、うまく合ってないという感じですよね、追い込まれましたので、2ストライクから打たれているので、今は様子見のボール球を要求しましたよね。やっぱりあの配球っていうのはね、やっぱり単調になればもちろんバッターに余りやすいですから、いろんな餌もまく必要はありますよね、まあ、全てではないですけどね、三球勝負は時として大事ですけどね、まあ、田中健介はそこをしっかりヒットにしていったと。右方向、なんとか右方向に行って進塁させようというような、そんな意図も感じます。出してますよね、まあ、逆方向に打とうとはしてますけども、はい、その前になんとか食らいつくという姿勢が見えますから、ピッチャーからすると投げづらいですね、そうですね、はい、このバッターは投げづらいですね。さあ大谷がホームランで1点を奪いました。セカンドの前です。まずはタッチをして一塁へ、これでダブルプレーになりました。結局ランナー進めることはできませんでしたが、4回の表レアードの一発、1対0です。ファイターズのレアード選手には来週感謝賞が贈られます。さてこの2巡目からはどういうピッチングになるか、まだ37球です。いいですね、まあ、理想的な投球数ですけどね、はい、まあ、とりあえずあの2回り目ということで、少し、ライオンの各バッターが大谷翔平という、ね、今日の状態をこう見ているので、
少しは内容変わるんじゃないかなと思いますけど ね期待の2巡目秋山からです。秋山も、ね、この最終戦に自身3割をかける今チャレンジになっています。先ほどご紹介しましたが3打数2安打以上というのが今日のテーマになっています。まあ、この打席ではヒット打っとかないとね、はい、苦しくなりますね。やっぱりここに来てこのあと1本でどうこうということになってしまったというのは自分がもっとそのシーズン前半に打っていればこういう苦しい思いもしなくて済んだというのは反省点ですと、ですね、高い志を持ってましたけども、まあ、でもどうにもならないですよね、そうは言ってもね、まあ、秋山翔吾もね、あの前半から全力でこう来てるわけですから、まあ、自身も振り返ると今シーズンは昨年よりもやっぱりノーヒットに終わったゲームが多くなりましたと、やっぱり5の1でも4の1でも打っていけば、まあ、もっとね楽な戦いになったと思うんですけども、ということでした。まあ、しかし最後の最後で大谷翔平とのマッチアップで勝負できるというね、はい、ここも楽しい、我々からしたら楽しいですよ ね、 ここでね、昨年の、ね、最短のバッターがどう対処するかですよね。159キロファウルです。5月以来の対戦の秋山対大谷2-2、スライダーが高めに外れました。3-2です。さあ、ボールどうするか、ラストボールです。見逃しでした。最後はスライダー、外から入ってくるスライダーでしたね。三振、外崎修太、外のボールゾーンから最後入ってきました。まあ、しっかりね、選球眼のいいバッターですけども、ボールという判断からスッとちょっと入ったんですよね、はい、だから本当はファウルにしなきゃいけないんですけどね、そして外崎です。ついこの間ですね、登録をされてホームランでスタートして、で昨日もホームランでした。まあ、上がってきてね、立て続けにホームラン打ってるので、はい、すごくパワーはやっぱ感じますよね。変化球の対処をどうするかですよね。シーズン開幕から頑張りましたけども、まあ、途中下に行って、で下で、まあね、結果を残してチャンスずっと待ってましたけども、はい、まあ、9月の頭に話を聞いた時はやっぱりもう一度上に上がって、はい、あの雰囲気の中でやりたいですという、ね、思いを述べてくれましたけども、こういう、ね、あの大観衆の中でね、これもうまく合わせましたが、レフトライナーでした。野球ができるっていうのはすごく幸せですよね。まあ、ウーレンティンが、まあ、ずっと、ね、この8月終盤から出てますけど、本当はそこに割って入りたいこの、ね、この先です、はい。まあ、でも今年の、ね、あの内野手の争いの中でかなりレベルが上がった内野手の争奪戦だと思いますよね。成長してますからね、はい、着実に。そうですね、2アウトになって浅村、
ライオンズ、まあ、でも今日の中ではね、浅村がサードライナーあわやヒットかっていうね、はい、いい当たりを飛ばしているので期待できますね。ショート中島が前に出ます。一塁へ飛んでいました。4回の裏、大谷翔平この回も抑えています。1対0です。本日団体検査にお越しの皆様、ご来場誠にありがとうございます。どうぞごゆっくりご観戦ください。からすると大量点は難しそうですから、ね、まあ点と、はい、取られてはいますけども2対1とかね、うん、そういう点差ではなってくると思うんですよ ね、 はい。さあ、5回は中島からです。先ほどは意表をつくピッチャーの横へのバント、ツーアウトからやってきました。あれはでもサインだったんですかね、自分のアイデアですかね。どうですかね、アイデアだったと思うんですけどね、本当に狙いは面白かったですね、アウトロー外れます。菊池は今のは取ってほしかったという表情ですが、リードを取っています栗山監督。最近でもね、その延長戦に入って相手のワイルドピッチで勝ったりとかね、はい、ファイナーズとしては本当にしぶとい戦いが続きます。2ボール2ストライク。ここから粘って塁に出てやろうという中島の持ち味が発揮です。サードの前です。外崎ワンアウトになります。今なんかミスショットですよね。ファールで逃げようとして内野に転がってしまった。 QVC ゲーム動いてますね。2回の裏に4点を返していますね。大峰翔太エラーがあったんですが、タイムリーツーベースヒットが出ています。田村にもタイムリー、そして清田も打ってますね。7対4で3点差に詰めたのが QVC マリン、ロッテです。まあ、これでね、3点差っていうことになるともう分かんないですね。まだ序盤でしたね。3打席目、今シーズンはこの岡が非常に状態が良かったんですが、途中怪我でね、いい状態の時に離れました。まあ、いいバッターになりましたけどね。まあ、でもなんですか、日本ハムの各打者は、まあ、自分の役割をしっかりと把握してね、粘る人、出ていく人ね、送る人、返す人、はい、いろんな役割をそれぞれ打線としてつなげてますよね。ファーストの上、これもヒットになりました。さあ、2塁に向かっていくのかなという一塁です。内野安打の後は白いヒットになりました。あそこに落とされるともうどうしようもないという感じです。どうにもならないですよ ね、 そうですね、はい。まあ、やっぱりあの高めに投げている分だけ間に落ちやすいんですよね、はい。これで栗山監督、今日は8月3日以来この岡を1番に入れましたけども、もう3回これで出塁しています、はい。
まあ、このワンアウト一塁で送りバントを出すかどうかっていうのはすごく気になりますよね。さあ西川ですね。長いセット。ホームランで1点を取りましたけどね、まあ、小技でもう1点ということは考えていると思うので、はい、インコースは当たっていません。ボールです。今スライダーが抜けたんですかね。カーブですね。大きく外れましたね。この後のクリーンアップにどうつないでいくのか。初球はバントの構えはなかったファイターズ。球速が143キロという今の数字。今日は初回から150キロを軽く超えるスピードでスタートしたんですが、球威という点ではどうですか、松村さん。まあ、球数が、ね、少し多いというのがあるので、はい、まあ、気にはなるんですけども、まだもうどうしようもないというところまでは行ってないと思うんですよね。少しコントロールをという方に意識がいっていると思うんですけど、はい、だからといってきっちりとしたコントロールかというとちょっと乱れてますね。低めには来ました。2ボール2ストライク。森の足に当たっています。このファウルが膝の内側です ね、 ですね、まあ、少しまともに当たったかどうかですけど、まあ、いずれにしても防具はつけていてもそこの横から当たれば痛いですよね、これで誘い出されました。岡二塁へ、あーランナーに当たりました。セロリで三塁まで行った。ピッチャーも思い切っていった岡は盗塁で、そして送球が当たりましたのでメヒアの送球にエラーがつくという、まあ、ライオンズからしますと最悪の形になりましたね。そうですね。でもどこに当たったんですかね。大丈夫なんだろう。片口かどうですかね。これ完全に誘い出したんですが、はい、ちょっと間ができたんですよね。メヒアに握り損なったと思うんですよ、はい、で慌ててコントロールミスだと思うんですけどね。あれでも岡がスライディングするときに両手を上げて、ね、滑り込んでいってましたけども、まあ、ああいうことも岡の考えたでしょうね。内野、はい、前に来ました。ランナー三塁です。キャッチャーは前に落としています。うまくいけば今2アウトランナーなしという形を取れたんですが、結果1アウトランナー三塁、内野前進守備の3塁です。大事なランナーが3塁です。栗山監督、まあ、内野陣が、ね、かなり前に来ているので、はい、当たりが良ければ間に抜けていくしです、ね、ボテボテだったらっていうのを考えると、もうかなり
こう失点する確率が高いと、はい、いうことはやっぱり三振を取りに行かなければいけないような状況ですよね、はい、3-2 4回にレアードのホームラン、そして5回は2点目を取るチャンス、さすがに中世も150キロ超えで力を出しています、はい、そうですね、三振取りに行きたいんですけども、まあ、なんとかね食らいついてきているので難しいかなっていう感じですよね、ストレートに関してはコツコツと当てて粘っています、外に外れました、フォアボールです、ランナーが2人、一旦ドイピッチングコーチが出ました、球数が91球、間もなくこの5回途中で100球までいきそうな勢いです、フォアボールが3つ目、まあ、これで3番4番に入るわけですから、まあ、今日は何でもこういうチャンスでクリーンナップに回りながらなかなか仕事ができていないところですが、そろそろ陽大館もよしという感じで来るでしょう、そうですね、まあ、それで中世はね、はい、もう3塁1塁というランナーがいて内野ゴロを打たせればもしかしたらダブルプレーになるかもしれないというような前向きな気持ちで攻めていけば結果はいい方に出るし、弱気になれば陽大館に長打打たれるし、まあ、どちらかだと思いますよね、セカンドショートは下がりました、カーブも低めに収まってくるボールが減ってきました、さて今日はチャンスで2度入ってますけども、まだタイムリーが出ていません、陽大館は1塁3塁です、まあ、点は絶対には、ね、やりたくないと思うんですよね、はい、となるとやっぱりダブルプレーが一番いいんですけども、コースがうまくいいところに決まれば打ってサードゴロっていうのがあるんですよね、で当たりが悪ければホームでアウト、良ければ 5-4-3 に渡るというね、インハイは外れます、わずかにボールっていうね、ところですね、さあ栗山監督2点目を取るチャンス、一塁ランナースタート、森は放りません、これでダブルプレーはなくなりました、二塁三塁です、ここで西川が動いてきます、ここまではファイターズも計算通りという感じです、そうですね、まあ、走られたくなかったんですけどね、はい、まあ、こうなったら自分を信じて菊池雄星がここは 100% の力で投げるところですよね、内野は前進守備に変わっています、3-1 というカウント、
セカンド正面だ、ランナー突っ込んだ。さあ強殺プレー、これでセカンドランナーもうすでに三塁に行ってます、はい、そして一塁ランナーは回ってしまいます。セカンド正面のあたり、三塁ランナー岡はスタートを松本さん切りました。そうですね、まあまあゴロゴーの形ですね、はい、これで2アウトになりました。一塁三塁です。4番の中田を迎えます。まあ、1回2回3回そしてまたこの5回と常にチャンスはありながら、はい、本当です ねタイムリーでは取れていないレアードの一発だけ。QVC マリンではマリンズの方が追い上げを見せています。4番中田翔です。初球は気をつけた方がいいですね、まあ、硬くボール球から入って様子を見る。真ん中に構えた森ですが要求はカーブでした。かなりね、まあ、追加点取ってくれないかなという気持ちはあると思うんですよ ね、1点あれば大丈夫っていう思うピッチャーはそうはいないですよね。ストレート難しいところでストライクを取りました。インハイです。きっちり入りましたね、このボール。いいボールですね。ランナーがスタートを切っています。これで追い込んでバッテリーがワンボールツーストライク。栗山監督なんとかクリーンアップ頼むよという感じですけども、ね、まあ、一番期待の持てるバッターですからね、こういう場面ではね、まあ、ピッチング戦も一塁ランナーどうこうじゃなくもうバッターでね、勝負120% ぐらいの力で三振を取るという気持ちでしょうね。早くも5回途中ですが100球目になります。打ち上げた打球は外崎が追いかけていきますがフェンス際は掴んだ。このピンチもしのぎました。ファイターズはまた点が追加点取れませんでした。5回の表終了1対0です。こんにちは、スペダリーのロイです。ご来場のすべての皆さんにお迎えです。打撃練習中や試合中はボールがスタンドに入ることがあります。ボールは固く直接当たると大きな怪我をします。球場スタッフが笛を吹いた際には皆さん気をつけてください。点が取れずということになりまして、はい、もう息苦しくてしょうがないですよ ね、 そうですね、まあ、だからこうなったらねやっぱり大谷がもうパーフェクトゲームやるぐらいのつもりでね、はい、抑えていくしかないですよね。5回の裏メヒアからです。谷口さん、はい、どうぞ。この大谷投手ここまでについての吉井ピッチングコーチなんですが、はい、対抗一番いいねという言葉が出てますね。で低めに集まってほとんど三振か内野ゴロ、理想的なピッチングで文句なしと、まあ、球数も少なくいけているしこの調子でどんどんいってほしいということですね。なるほど、笠原リポーターから言いましたけども、まあ、この状態で調子はどうかなって言ったらどうしようかなと思いましたよね。
さすがにもうベンチから見ていても安心というここまでの大谷のピッチングですね。安心ですけど1点しかないですもんね。まあ、レアードが打ったようなもちろんこの人、まあ、メディアもね、大谷に対しては今シーズンホームラン打ってますんで期待はかかります。1対で1点はこのレアードの39号のホームランです。追い込んだ大谷、今のところはメヒアは捉えていてもおかしくないところでしたが、完璧じゃないですか、ね、今のね、タイミング的には合ってますからね、曲げてきました。あれだけの速いボールを見せられてアウトコースに逃げていくスライダー、まあ、あのドンピシャのファールだったじゃないですか、はい、やっぱりバッテリーからするとスライダーを投げる要求投げたくなる、はい、それはもう当たり前ですよね。まだヒットは出ていないというよりもランナーが出ていないという状況です。そういう時はこの人がやってくれるでしょう。そうなんですね、あのこういう大事な場面での一発長打っていうのはやっぱりかなり期待していいと思いますよね。初球はスライダー空振りです。配球ミスをしてくれるといいですよね。今のように食い込むようなスライダーは、ね、打てないですよね。大谷が許した初ヒット、しかも完璧な当たりで森友哉です。まあ、変化球変化球で次はまっすぐ一本待ちみたいなね、はい、そんな雰囲気の中で打ちましたからね。痛烈な打球でした。5回の裏ライオンズ初めてランナーが出ました。このバッティングさあ今度はここから松山さんどうやって点を取っていったんですよね、はい、ランナーとしてやっぱりあのホームランバッターの中村なので、はい、球を絞り切って打ち返してほしいなと思いますよね。この1回目はストレートにやられましたね。その初球のストレート空振りです。中村がずっとこの首をひねるんですよね、今日空振りした後に。力がかなりあるんでしょうね。今のまっすぐからすると失投に近いようなボールだと思うんですけどね。まあ、今のスライダーもコースで言えば高めに来てるんですね。そうですね、空振りが2つです。そういうなスイングを半スイング、ストレートスライダーストレート三振です。今の低めのまっすぐのスピード感すごく速く感じるようなボールですよね。低めにこれだけ159キロのボールを投げられたらバッター対応できないんじゃないかなと思うんですよね。これ中村は止めようとしたんですか？まあ、かもしれないですけどね、結果三振になりまして、これで2アウトランナー1塁です。栗山
すぐ打ちに行くとスッとこう縮めるスライダーが来たりね、初球の入り方うまいですよね。そういうことですね、絞れないですよね、あの各バッターはもう初球から積極的に行こうと思って待ってるんですけども、外されるんですよね、タイミングを。キャッチャー大野がそのあたりはうまく組み立てています。球叩きつけました。9号ワンストライク、まあ、相性の問題もあるので、はい、大谷翔平も簡単にはいけないという思いがあって、少しずつボールになっていると思うんですよね。初球インサイドのスライダーで空振り取ってるんだから、アウトコースもっとスッと投げても大丈夫だと思うんですけどね。そのスライダーでファウル、2ボール2ストライク。今シーズンの最終戦、たくさんのファンが西武プリンスドームに詰め込めています。キャプテン栗山、この打席に関しては対栗山ストレートは外れています。ストライク、まあ、ファウルを稼いだりしているのもスライダーですよね。はい、そうですね、まあ、考えた配球だと思うんですよね。おお、ボールでした。ミットが落ちた分だけボールになったかも分かんないですね。大谷はもらったという感じでしたが、スライダーに今バッテリーを持ってきました、はい、それがボールという判定。キャプテン、さあどっちに絞ったか。まっすぐは待ってると思うんですよね。だけどもうスライダーが続いているので、スライダーなら、あー、落としたのかな。最後は三振を取り直した感じの大谷翔平でした。ヒットは打たれましたが0点に抑えています。1対0でここまで来ています。ただいまスタンド内でクリーンタイムを行っております。係員の巡回清掃にご協力ください。さてゲームは5回まで終わっています。いいんですが、目の前で胴上げは絶対阻止したいですからね、そういう部分での使い方は難しいですね。6回です。近藤から今日はこうやって近藤から始まるのがこれが3回目です。ですからいかにこの3番4番のところで止まってるかという感じがしますね。まあ、昨日も今日もそうですけど、ライオンズの2枚看板がね、はい、登場して阻止しているわけですからね、そんな簡単には点は取れないと思いますけど、カーブがアウトコース低めに外れました。倒し点が欲しいファイターズ。3-2。
今日は先頭バッターを出してしまっているケースが多いだけに、この松永さん出したくないですね。ですよね。でも言えることは先頭バッター出したイニングは0点なんですよね。大きく外れました。ピンチにはなりますけど、今日の流れから言ったら今のフォアボール出しても菊池雄星の中にはあまりしまったとは思ってないんじゃないかなと思うんですよね。そんなことより一発を気をつけようぐらいのことだと思うんですよね。それがまさにこのシーンですね。先ほどホームランのレアードが入ります。ランナー置いています。さっきは、まあ、スライダーを多めに投げたんですが、いずれも低めにはいかなかったんで、はい、ね、森がこの対戦ではどう組み立てるんでしょうかね。やっぱりまっすぐは使わなきゃいけないし、うまくボール球をこう使ってね、いかなきゃいけないと思うんですよね。初球打ちました。高く上がって右中間です。ライトに任せました。一球でレアードを打ち取ります。7番セカンド田中健介、打ち上げてのライトフライです。栗山監督若干ちょっとそわそわした感じですね。そうですよね。今日は何度もチャンスあるんですが、もう期待しているところでもね、あと1点が取れてきてないしね、はい、なんかリードはしてるんですけども、本当に安心できないという感じのね、まだまだベンチの風景ですけども、はい、まあ、大谷翔平がいいだけにね、少しはそこにあの救いを求めてますけども、長い試合ですよね。あの時間じゃなくってね、ゲームが終わるまですごく時間が長く感じていると思うんですよね。ワンナウトからバッターは田中健介。打数の1安打。いっぱいです。本当にこの思いでしょうね。今日決めてっていうね。今日決まらなかったらあと1試合しか残ってないですよね。日本安打、まあ、地元で試合はやりますけど、しびれまくりますよね。決まらなければですね。ライナー一塁は戻れませんでした。近藤が飛び出してダブルプレーになっています。菊池雄星、これで6回を投げ切りました。1対0、ここまでファイターズのリードです。あの2桁勝利をして規定投球回数にも達したというね、はい、胸を張って、1年間終わることができると思うんですね。まあ、今日は、今シーズンは、ね、あの怪我で離れながらですから、はい、よくここまで持ってきましたね、はい、さてヒットは1本チーム出てるんですが得点はまだありません。スコアリングポジションにもランナーいっていないという今日のライオンズが6回の裏、坂田からです。あそこの低めのボールに先ほどの打席でも中途半端ですよね。タイミングは全く合ってないですね、今日の坂田はね。ツーラス、スライダーでした。
3球で勝負をしてきました。まあ、タイミング合ってませんよねってこんな軽いこと言ってますけど、この大谷翔平からタイミング合ってますねって言う方が難しいですよね。まあ、今日は特にそうですね、はい、ものすごくいいボール投げてるんで。9つ目の三振を取りました。ピッチ優勢の姿がありますが、6回を投げたんで、さあこの次の回はどうするかというところですが、バッターウーレンティンです。ハッスンがありません。いずれも変化球でここは追い込んでいます。挟みましたね。ここでフォーク交えてきましたね、はい、このゲームはほとんどスライダー1本でしたが、はい、これはちょっとまた厄介なボールが1球入ってきましたよ。そうなんですよね。だからこの後半に向かっていくにあたって、フォークもあるぞっていうことで、まっすぐスライダーフォークって3種類になっただけで相当増えた感じがしますからね。しかもキャッチャーの大野はここまで使わなかったですからね、はい、で見逃しの三振です。10個目、今シーズンは通算8回目の2桁奪三振到達です。まあ、左バッターからするとアウトコースのスライダーは全て完全なボールに見えてると思うんですよね。だからピクリともしないんですけど、最後に曲がってストライクゾーンに入ってくるのが、ピチ優勢どうやら先ほどの回で交代という感じですか ね、 あのキャッチャーの森友哉とね、はい、握手してましたね。なんとなくそんな雰囲気ですよね。さあ木山です。ここでヒットを出さないと3割は遠のきますよね。3打席目、まあ、2割9分9厘になったとして、あとヒット1本が出れば、はい、3割はクリアするという数字を出てたとして、はい、打席に入ってサードベースマンが後ろにいて、はい、3塁の前にセーフティーをやってセーフになって、それが3割に到達するシーンがあったとしても、はい、僕はそれは絶対にやりません。もうそこまでしてのそれはダメだったよね。しっかりやっぱり勝負をして、まあ、もちろんサインが出てやれというサインが出たらやりますけども、俺は自分の中ではもう勝負で掴み取るまではやらないと。まあでも本人の中ではじゃあ3割をギリギリここで打ったからそれでいいのかっていうそのもどかしさね、もっとやっぱり高いところの部分を狙わなければいけないのに、そこだけになんとかこだわってそれで満足していいのかとか、いろんな葛藤があるみたいですけどね。うわー、インコース決めてきましたが、ビタビタに来ましたね。前の回から5者連続三振でした。0点です。1対0で6回まで来まして、ピッチャーの交代を告げるということになりました。今ブルペンで左側岡本敦史が投げています。はい、田辺監督はどうやらこの菊池雄星から岡本敦史というね評判があります。コールでも 58.4.35 というキャリアの中でのスタッツが残っています。まあ、晩年この数年間はちょっと怪我にね、まあ、悩まされましたけれども、ただブルペンの中ではこの岡本敦史という名前はやっぱり格上げにはいかないシーズンになりましたから、まあ、とにかくね信頼度抜群のね、まあ、チームメイトにとってもそうですし、非常にあの中津投手としても頑張ってくれたピッチャーですからね。今シーズンも懸命に下で、ね、このリハビリ登板から、まあ、連投が効くまでにでその調整をして、でもその一軍に戻れるような状態を作ってきたんですけども、まあ、本人は今シーズン限りでということを決めました。
まあ、ファンにとってはこの岡本敦史に助けられた試合も何試合もあります、はい、まあ、でもねこういうゲームでもう引退が決まってるピッチャーで投げさせてもらえるというねこの幸せな気持ちね、もう岡本敦史にとってはこの気持ちはもう一生忘れないと思いますよね。本当にいい花道を ね飾ってくれるんで、もうあの結果はねどうでもいいことであって、はい、とにかく最後にこのマウンドにいるというのがね一番ですよね。まあ、塩崎ヘッド、この岡本がね怪我をしてから苦しんだのは十分分かってますから、はい、まあ、そこからの、まあ、復活といいますかね、今シーズンはこの一軍に帰るという思いでずっと下でやってました。さあ岡本初球はファウルです。谷口さん、はい、この岡本敦史投手、今日ですね一番最初に声をかけたのが森ブルペン担当コーチだったそうなんですけども、はい、まあ、本人があの一番最初に挨拶してくれたと森コーチも喜んでまして、であの非常に緊張してたそうですね。まあ、本当に普段の試合とは違う緊張感もあるだろうし、で本人は勝ち試合で点が開いていたら楽に投げれるとは言っていたそうなんですが、僅、はい、まあ、差で投げさせるのも面白いかもねとその時は冗談で口にしていたそうなんですけども、実際そういったあのシーンになりましたので、ね、まあ、とにかくいい形で送り出したいということを話していましたね。まあ、こちら森コーチですが、まあ、でもこういう僅差の方がここでずっと戦ってきた男ですから、そうです ねこういう場面を、ね、何度も経験しているピッチャーですからね、余計の力がかかっていいんじゃないでしょうかね。2012年シーズンの59試合、その前のシーズンが49試合という、まあ、本当に大活躍、何度も何度もこのマウンドに上がってチームを救ったシーズンになりました。まあ、ブルペンのメンバーがみんな見ています。空振りの三振、先頭バッター取りました。スタンドからの大きな拍手です。そしてベンチ動きます。キャリア最後のマウンド、先頭バッターを三振で取ってピッチャーの交代を告げました田辺監督です。あ、今岡本敦史が自身のキャリアを終える最後のマウンドになります。笑顔ですね。思いが今岡本の胸の中にあると思います、まあ、今の、ね、投球を見ると球威はもうないよっていうような、はい、うん、ちょっと目頭が熱くなってるんですね岡本の、まあ、緊張がね取れた瞬間ですからね、今ねほっとしてる状況ですね、はい、そこからこう帰っていってベンチにで全員が迎えてくれた時に多分自分の感情がね抑えられなくなるんじゃないですかね。今花束をもらいました。マウンド上からファイターズベンチにも深々と一礼をした岡本のこの人柄の良さが出ています。はい、ファイターズのメンバーの声で拍手を送っています。まあ、ファイターズからしますと嫌なピッチャーだったと思いますよね、岡本はね。そうですよね。ベンチに帰ってきました。これでプロのキャリア最後のマウンドを終えた岡本敦史の姿になります。まあ、いろいろこうやって今ブルペンで、ね、やってる増田とか、まあ、竹熊とか、ね、メンバーいますけども、はい、いろいろ教わったことも多いと思いますからね。そうですよね、はい。まあ、仕事は果たしました、まあ、今の打席でランナーを出してたりするとまた、ね、ゲーム展開的にも変わりますんで、そういう意味ではその先頭バッター大野をしっかり打ち取りましたね、まあ、あの低めに、ね、しっかり投球してね、三振を取ることができてね、あの流れ的にですねこの一人の打者に対して三振を取ったことによって、ライオンズにこう風が吹く可能性もあるのかなっていうふうに思うんですよね。まあ、大谷翔平君もね、今あの、ナイスピッチングした岡本敦史に拍手で送り出してましたけど。三塁線向いたランナーは二塁に向かいます。
代わり端初球でした。大石に変わったんですが、中島が狭い三塁線を抜きました。スコアリングポジションです。これでファイターズはチャンスになりました。大きなチャンスになりましたね。これで1番に帰ります。まあ、今日の試合の中では一番要注意はこの岡かもしれませんが、ピッチャー大石です。今日は3打数2打数2安打1つフォアボールですが、3回の出塁です。外野さんには前に来ています。かなり前ですよね。さすがにもう終盤の7回ですから、大谷相手に2点は追いかけたくない、うん、ただ今日なかなか取れないのが栗山監督です。キャッチボールを始めます。フォークボール一塁に送りました。2アウトになります。またファイターズはランナー二塁に置きながら2アウトと追い込まれました。バッター西川入ります。変わらず外野陣は前進守備です。大森うまく反応してますよ ね。この逆球をねあそこまで追いかけていけないですよ、なかなかね。かなりそれなりにね、はい、キャッチャーとしての練習をこなしている証拠ですよね。やっぱりゲームをこなすことによってそのあたりの反応もね、はい、良くなってくるんですよね。実戦でねミスしたことは多分かけてやってると思うんですよね。ツーボールです。今シーズン自分のスタイルが出来上がってきましたね。無駄な力を入れてもダメだっていうことが分かってきたかのようにですね、割とリラックスしながら来てると思うんですよね。まあ、フォークボール、ね、でしっかり最初も取れるようになってますし、はい、そのフォークの精度も上がってますよね。結構ですね、あの体の軸のブレもなくなってるんですよね。2ボール2ストライク。レフトの前は栗山がいました。またまたファイターズは点が取れません。栗山監督7回の表0点に終わっています。でもね、はい、自分がね、こう見切りをつけるっていう時はどの選手も必ず来るわけでね。そうなんですよね。まあ、だから、まあ、やめろって言われてやめなきゃいけない選手がほとんどなんですけども、まあ、岡本敦史のようにね、ある程度年数やって、自分の限界を知ってやめるっていうのもね、まあ、まあ、それも引退の道ですよね。そうですね。まあ、次のね、スタートどういう形で携わるか分かりませんけども、次の人生に期待したいですね。そうですね。さて、試合の方は7回の裏に入っていきます。
この回は2番の外崎からです。外へ逃げていくスライダーで空振りを取りました。この外崎に対してね、本当にこのバッテリーはまっすぐというよりも変化球なら大丈夫という安心材料の方を選んでますよね。昨日はいきなりの、ね、吉川からのホームランというのも、ね、はい、ありましたし、だから、まあ、多分ミーティングでね、はい、この先はまっすぐが強いから変化球多めに行こうじゃないかという、ことだと思うんですよね。まだ球数が88球という省エネピッチ。今5人連続で三振を取っている大谷です。左中間上がったんですがレフトフライです。3番セカンド浅村ひなと、ワンアウト。バッテリーともに松沼さん、はい、充実してますね今日は、はい、この人も1本ずっと守っています。まあ、なかなか味方がチャンスがありながら追加点がもらえない状況の中でこうやって踏ん張って投げるところがやはりこの人の持ってる力ですね。ね、もう本当にあのプレッシャーでねガチガチになるゲームだと思うんですよね。まあ、この球数からいくとね最後まで投げ切っても全然おかしくないんですよね。今のは外側に構えていたんですが中に入ってくるスライダー浅村はスイングありませんでした。ツーナスイング。ストレートでした。158が依然として出ています。まあ、変化球を印象付けてその後のまっすぐなので相当速さを感じますよね。ドンピシャで振れないですもんね。12個目の三振で今シーズンの最多タイ、次取りますと今シーズンのハイです。今の栗山監督の表情ね、はい、よっしゃーと本当に気合い入りすぎですよね。本当にベンチで一緒に戦ってる感じですね。一緒ですよね。辛抱という感じ今日のです。バッターメヒア、今日は2三振です。あの空振りは最初はストライクゾーンに来てるんですか？見えますね、はい、そういうあのまっすぐを狙ってタイミングで行かないと多分大谷翔平の打球ボールが当たらないですね。そのつもりで振ってるんで余計ノー感じに見えるんですけど、マット出ませんでした。大谷がカウント間違ってました。見逃しの三振だったんですがここでベンチに帰ってきます。13個目の三振を取りました。最多ですか、今季最多になりましたんで、いやーこれすごいピッチング。この大一番で、はい、この力ですよね。ですよね。もう本当にあの表現できないですよね。怪物ぐらいじゃ収まらないですよね。ですよね。
1対0、8回この回ピッチャー牧田に代わっています。もうライオンズは相手を抑えていくしかない状況になっています。最終戦、ライオンズにとっては今シーズンの最後のゲームです。緩いボールショートゴロ踏ん張っています。一塁へ間に合いました。ユーレンティンワンアウトになります。ユーレンティンも、ね、非常にあの安定してきてますよね、うん。まあ、こうやって経験値をどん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 積んで、はい、ね、まあ、ルーキーですけどね、はい、よくやってますね。これはもう本当に秋のキャンプにつながる、はい、ね、シーズン終盤の連続出場です。まあ、守備力はだいぶ、ね、良くなってるんで、あとはバッティングで ね、 そうですね、うん。中田翔、まあ、ピッチャーが菊池雄星から変わったことによって中田翔はどう思ってるかですね。良かったと思ってるのか、良かったと思ってるけど全く真逆のピッチャーですからね。そうなんですね。抜かれました。三振です。牧田三球勝負、三振でした。カーブですか。そうですね、右のオーバースローが出てくればね、いろんな思いはプラス以降に働きますけども、これだけ左のオーバースローから右のアンダースローに移ってね、はい、打ちやすいかって言われても打ちづらいですよ ね、 当然ね、うん。まあ、しかもこの回は3番からですから、ね、ライオンズからしますと本当にいい目先を変えたピッチャー交代ですよね。ツー、はい、アウトランナーの進行です。大谷の姿、非常に速いテンポで牧田がボールを投げています。今やっと大谷がベンチから出てきましたので、これからキャッチボールを始める感じです。牧田のテンポが、ね、すごく速いので、自分大谷の自分のキャッチボールする時間がまだちょっと早いかなって感じで、ね、遅れてると思うんですけどね。もう これからね、あと2イニングいくかどうかわかんないですけども、すごく大事なね、はい、イニングになると思うので、かなり集中力が高まってくると思うんですよ、またね。外れました。フォアボールです。2アウトからランナーが出ます。そして今日の1点はこの39本目のホームランのレアード。谷口さん、はい、どうぞ。打ったらスライダーということなんですが、本人の中ではストレート待ちのスライダー対応だったそうですね。ただもう自分でもどうやって打ったかわからない、完全にラッキーだったと振り返っていましたね。まあ、ただ翔平もナイスピッチングしているし、先制できてよかったと、うん、もうとにかくこの試合で優勝を決める覚悟で引き続き頑張りたいと話していますね。なるほど。まあ、ストレート狙いが、まあ、ちょっとタイミング外されたんですけども、あれだけ対応できたとね、はい、いいホームランでしたね。まあ、あの変化球狙いでは打ってないですよね。まあ、タイミング的には少しずれてるんですけど、スタンドまで運んだっていう形ですよ ね。まあ、ここはもう一本という感じで期待の場面ではあります、はい、打ってくれっていう感じですよ ね。栗山監督、次出れば40本になります。8回の裏のマウンドに向かって大谷です。
カーブ外れて3ボール1ストライク。昨日に引き続き、ね、連投なんですけどね、はい、まあ、昨日も話聞いたらもう全力で行きましたからっていうことなので、はい、少し疲れは残ってると思うんですよね。打ち上げています。ライト坂田、これで3アウトになりました。0点に抑えています。さあ大谷翔平8回の裏に向かいます。最後の攻撃に向けて8回9回なんとしても今日のこのゲームで目の前の胴上げを阻止したいという思いです、ね。まあ、唯一今日ヒットを打ってる森友哉からですけどね。そうですよね。ここまでわずか1安打ですからね。やっとこの回で100球に入っていくという非常にいいペースです。今日は、ね、三振もすごく取ってますけども、フォアボールを出さない。そうなんですね。無四球1安打ですからね、はい、もう相当内容はいいですよね。ほぼ完璧に近いという、はい、先ほどはストレートをヒット打たれましたので、この打席は全くストレート使ってこずに、はい、スライダースライダースライダーですね。さて決め球どうするか。ここで来ました。ここで来ましたか。158、まだこの数字が出ています。森友哉の一言を聞けばそれは無理でしょうっていう感じに聞こえますけどね。あのコース外いっぱいですし、インサイドにスライダーが、ね、続いた後にアウトコースいっぱいの158キロ、これは打てないですね。14個目。さあ中村に期待です。そろそろこのストレートにアジャストしてくれるんじゃないかという期待です。スイングは取りました。どうでしょうか、キャッチャーの大野からしますと、はい、ストレートで今日はいけるという感じで見てるんですか。タイミング合ってないですからね。でも、まあ、3球三振を狙うのはいいですけども、はい、まあ、万全に行くにはスライダーを見せるということも一つありですけどね。そのスライダーで行ったんですがバットが出ました。まあ、バッテリーは今見せ球で良かったという感じですよね、はい。まあ、でもストライクゾーンから入って逃げていってるんでね、バッターは追っかけますよね。3球勝負のスライダーで三振15個目。揺るぎないピッチングです。栗山、このゲームもう完璧ですけども、はい、
大谷翔平本当にすごいと思うんですけど、差は1点なんですよね。そうなんです。だからまだドキドキしてもしょうがないですよね。だからライオンズファンの方はまだまだチャンスあると思ってますよね、当然ね。外側からのスライダーで追い込んでドゥーナッシング。出てますけど、まっすぐには見えなかったですね。今のがスプリット系か。そうですよね。ちょっと落としてきてますけど、それで146ですからね。恐ろしいですね、はい、恐ろしいとしか言いようがないというね。もう一球落としてきましたが、2ボール2ストライク。おお、取りました。素晴らしい、見事なフィールディングでした。8回の裏、3人で結局抑えた大谷翔平、ここまでの失点です。私はあれセンターに抜けると思いましたけど。そうですね。ずっと僕ね、見てるんですけど、はい、投げ終わった後にもうバッターが打ち出してくるボールに対してずっと見てるんですよね。だから反応できちゃうんですよね、バランスを崩しているようで実は崩してないんですよね。結局一番手にとっては今シーズンの最後のイニング、この松田が締めるということになる可能性もあります。53試合目の登板です。セーブが28、今シーズンは30セーブ手前ではありますけれども、はい、1年間後ろの役回りを務めました、はい、よく頑張りましたよね、まあ、高橋智美がね、はい、手術で、しばらく登板できないので、その役割を十分、果たしたと思うんですよね、はい、それと牧田ですよね、はい、持病の膝をね少し痛めてお休みはしましたけども、この2人は非常に頑張ったと思いますよね。さて今日は大谷がここまで15個の三振を取ってますけども、とにかくもうストレートは速い、はい、スライダーはよく切れる、もう早いカウントで勝負してくる今日のピッチングです。アウトコース、左バッターのアウトコースのスライダー、右バッターの外のスライダー、はい、この辺のコントロールは抜群ですよね。そうですね、はい、それを追っかけてるとストレートでもう全然タイミングが合わない、そういうボールになってしまうんですよね。どうにもならないですよこのボールはね。見事なピッチングでここまで15個の三振です。9回の攻防です。ファイターズからしますとできればもうね、ダメ押しに近い1点を取っておきたいところです ね、はい、ですね。増田142試合目のファイターズです。
4年ぶりまであと少しです。三塁線は外崎、一塁に送ります。ワンアウト。まずは先頭バッター田中健介を取りました増田。この回は下位打線で入っています。大谷が9回のマウンドにも当然行くと思いますけども。そうですね、行きますよね。まあ、でも今年の日本ハムはね、抑えのピッチャーが状態が悪くて、はい、かなり苦しんでるはずなんですよね。そうですね、いろいろ入れ替えしたりですからね。はい、でも結局その抑えの不安定だった増井がね、はい、先発に転向してすごい活躍をしてるんですよね。ずっと勝つんですもんね。はい、まあ、これも大きな決断がいったと思いますけども。そうですよね。空振りの三振です。2アウトになりました。さあ9回の表2アウトランナーなし、中島。まがまだ今シーズンは完封勝利はないんですけども、今日のこの大事な大事なこのゲームでその完封勝利で締めるのか。今日はね、投げるのに専念している大谷翔平じゃないですか。本当だったら DH を外してね、打線として大谷翔平を使うかなという思いもあったんですけどね。まあ、今日に関しては栗山監督はもうピッチングに専念させました。はい、まあ、させたということで点数はレアードのホームラン1本というね、はい、1点しか取れてない。もし大谷が打席に入っていれば、はい、もっと楽だったのかなと思わないでもないんですけどね。いろんな想像したくなりますよね。そうですよね。昨日もあれだけ岸に抑えられていながら代打で出たあのヒットって二塁まで行くわけですからね。そうなんですよね。そのあたりのセンスといいますかね、ポテンシャルを感じます。まあ、若いからだけでは片付けられないんですよね。ツーボールツーストライク。今日のゲームは、ね、あのビハインドではありますけども、ライオンズからしますとこの継投であの1点回は取られてませんからね。はい、そうですね。まあ、岡本敦が、ね、3分の1ですけどもきっちり締めてますからね。9番バッターですよね。そうですよね。
2アウトからの出塁です。5打席目に入ります。岡、ここは一塁ランナー足も使える中島が出ました、はい、可能性十分ですよね。盗塁可能性ありますよね。栗山監督、まあ、今日はチャンスで主軸になってるんですけども、取った得点はレアードの1本です。トゥーナッシング、明治大学のね、今応援タオルもありました。右方向、ライト線はワンバウンドした。中島は三塁に行きます。本当に渋い働きしますね、岡。うまいところに打つ名人ですよね、今日はね。3ナンバー今日1番に起用して大当たりという感じです。まあ、今年のね、今日の日本ハムはここからですけど ね問題は、はい、だから最後の最後で追加点が取れるか取れないかですよね。ツーアウトからチャンスを広げて一塁三塁、まあ、こういうそのつながりになるといかにこの中島のフォアボールが生きてるかですね、はい、そうなんですよね。三塁ランナー中島、一塁ランナー岡、優勝に向けてあと1点取っておきたい。西川バッターボックス、今日はまだ西川はヒットがありません。送りバント2つにフォアボール、そしてレフトフライです。まあ、ヒットは出てないですけども役割は ね十分こなしてますね。つなぎました、はい。2ボール、スライダーが外に抜けました、うん、少し抜けてきてますね、で全体的にボールは高いですね、まあ、でも今シーズン最後のね公式戦登板なので、はい、きっちり締めくくってほしいですね。智弁学園、それぞれのルーツで活躍をしてきたその母校の名前です。大谷翔平が9回の裏に備えてキャッチボールです。9回の裏というよりも優勝に向けてという感じです、はい、そうですね、1対0でいくのか2点目が入るのか。栗山監督、高いバウンドはブレンティンはベースを踏んで3アウトになりました。結局ファイターズはまた追加点が取れずに9回の表0点。さあ4年ぶりの優勝に向けて大谷翔平がゆっくりとマウンドに向かいます。スタンドから拍手に送られて
大谷がゆっくりと最終回9回のマウンドに向かいます。今日のこの大谷翔平はどうやって崩すんだというぐらい万全のピッチングで今日は来てます、ね、ヒットはわずかに1本です。しかもフォアボールはない。ここは先発の大谷投手そのまま9回まで来ていますけれども、今のファイターズ先ほどブルペンの話もありましたけれども本当に、マーティンがいなくなった時点でブルペンの形は決めていないということを栗山監督も話していたんですが、まあ、当然今日の試合前ですね黒木ピッチングコーチが報道陣に囲まれましてでは今日の胴上げ投手最後のピッチャー誰にするのかという質問を受けていたんですね、はい。まあ、ただそのあたり頭にはある程度あるけども今は言えないということを黒木ピッチングコーチも話していまして、まあ、当然今のチームクローザーはいないので全員でやっていかなければいけないし目いっぱいやっていくだけということは話していたんですが、ただこの大谷投手が胴上げ投手一番これがいい形になるかもしれないです ねこのまま、ね、スムーズにいくのか。一応ブルペンでは宮西も先ほどからずっと作ったりしてるんですけども、まあ、いつでもいけるとは思いますけど ね、まあ、でもやっぱり黒木ピッチングコーチの中では言えないっていうのは大谷の名前は言えないっていうぐらいじゃないですか。やっぱり大谷で締めくくるのが今日の中では一番いいんですよって多分思ってるはずですよね。しかもこれだけの万全のピッチングを見るとね、はい、ちょっと変えて流れが変わるのも嫌ですからね。そうなんですね。さて9回の裏この回は代打の渡辺直人からのスタートになります。初球スライダーが入ってきました。もう1球ごとにライトスタンド一塁側の方からは大きな拍手。まあ、でも代打としたら、はい、坂田の状態よりも渡辺直人の方が嫌ですよね今日はね。まあ、ポツンといただけるのもね、はい、大振りあまりしないですからね。トゥーナッシングその代打の渡辺直人を追い込んでいます。3球は勝負でいったんですがセカンドゴロです。ワンアウト。さあ4年ぶりの優勝に向かってあとはアウト2つ。栗山監督結局1対0のまま9回まで来ました。さらに代打上本登場です。もうこれ一塁側のベンチ奥の方では胴上げの瞬間をみんながもう今かと待っています。早くも前の方の位置取りが始まってますからですね。もう早く終わって胴上げしたいというね、まあ、なんとか経験させてもらったんですけども、はい、あと一人で終わらないともうイライラしてくるんですよねだんだんね。まあ、今日に関しては1対0というねこれまだ微妙な点差が何とも言えないという。代打上野と登場です。3割バッターですから期待していくと思いますよね、まあ、今年1年間ね本当に一軍定着して、はい、まあ、いろんなベンチでね発言をしたり自分で働いたり、頑張った選手だと思いますね。何気的存在ですよね、はい。ファイナルラップ今日決めるという言葉。大谷が回答を続けます。菊池の失投を逃さなかったこのレアードの一発、自身のホームラン王に向けてもいい一本になりました。2ボール1ストライク。外空振り。3番4番にはヒットは出ませんでしたがそこは大谷がカバーしています。2ボール2ストライク。ファウルボールです。
今のファールはよくファールしたなと思うんですよね、その前のまっすぐを見せつけられていたのは変化球ですからね。大きく外れました。珍しく力んだんですかね、今ね。初めてですね、はい、出ましたね。さあこの周りの雰囲気ね、やっぱりさすがに少し考えるというか意識はしますからね。外れました。今日は全く揺るぎのないピッチングでしたが、初めてのフォアボール。ピンチランナー出てきました。木村が向かっていきますね。木村ですね。上本がこれいいつなぎしましたね。本当ですね。木村はピンチランナーです。さあこれで1点差、まだわからない展開になってきました。1番の秋山に打順は返っていきます。いやしかしこれ左中間スタンドから三塁側に向けて、俺たちはまだ諦めてないぞというこの強い声援ですよね。そうですね。もうあの今の状態は日本ハムの応援と引けを全く取らないですね。大きな声が出ています。そして秋山です。打率が2割9分6厘というここまでの数字になっています。まだまだ大声援が続きます。西武プリンスドーム、もうスタンドのファンの皆さんがこの大谷にプレッシャーをかけていこうという感じです。それに負けじとライトスタンドはストライクが入るたびに大きな声援です。木村にスチールをのサインを、ね、出すになるかどうかですよね、成功するのはすごく面白いですよね。バット止まっています。こちらはあとアウト2つまで来ています。ファイターズ並んでいます。スライダー2ボール2ストライク。ファンは待ちわびています。もう少しで頂点が見えます。120球を超えている大谷翔平のピッチング。打球はフラフラッと上がってレアードでした。2アウト。秋山を打ち取りました。大谷2アウトランナー1塁。さあファイターズが4年ぶりの制覇に向けてあとアウト1つ。今シーズンはホークスが快調に走ったんですが、もうこの逆転の優勝というのは本当に価値ある優勝ですよね。いや本当ですね、まあ、誰もがソフトバンク優位という、ねね、思いの中で、まあ、交流戦最後の方から15連勝してね、1つ負けて5連勝あっという間に詰めていったという状況ですよね。その最後のシーンに向けて大谷が2アウトまで来ています。さあベンチも賑やかになってきましたよ。もうあと2球ですからね、もしかしたらこの際が、まあ、ホームランをこう続けて打ってるんで、ここで打ったらすごいことですけどね。そこにも期待。さあ打球はレフトで上がって、レフトの前、レフトの前、レフトの前、スタンダー、試合終了。ファイターズ2016年シーズン
見事な見事な大逆転のパ・リーグ制覇になりました。1対0、この大事な試合で大谷翔平、なんと完封勝利で自力で優勝をつかみ取りました。お見事です。そして今輪ができまして、栗山監督もスタッフのみんなとやっと笑顔での喜びです。いやー、しかし今日のこの大事な試合の 1-0 での完封勝利、本当ですね。こんなピッチングをする大谷翔平、来年も見たいですね。まあ、まだね、これからクライマックスがあってね、まだまだ大事な試合が続くんで、この大谷翔平のピッチング、あるいはバッティング、はい、どっちもこう注目していく、またあれは見たいですよね。そして今栗山監督出てきました。いやー、今もう本当に良かったという表情ですね。まあ、でも栗山監督もね、こう出迎える選手のみんなもね、ハグをしながら、はい、本当に一緒になって喜んでますよね。中田翔の目からも熱いものが込み上げています。この逆転優勝、あれだけ突っ走ってるホークスを諦めずに、はい、ずっと追いかけてかわして、そして頂点ですから。そうですね、やっぱりチームのまとまりっていうんですかね、はい、それとあの打線のこうつながり、この辺はものすごくあの勉強になるチームだと思うんですよ ね。やっぱ他球団の時代もファイターズでやるのは嫌だっていう子多いですからね、はい。残り1試合を残したところ、まあ、敵地西武プリンスドームではありますけども優勝を決めました。まあ、これがまた持ち越しになっていると、はい、またねプレッシャーの中での戦いですから。だからもうこれでね、もう決まって、まあ、あの中1日置いてね、札幌ドームに戻ってね、はい、ファンの皆さんに優勝報告がもう笑顔でできるっていうところですよね。本当にね、あの武田勝がね今シーズンでね、はい、引退ということもありました。ずっとベンチにはね、俺のために優勝してくれみたいなね、はい、そんなメッセージもあって、もうこれですよね、はい、これをベンチに張って戦って、そしてそれを成し遂げた。今年は本当に栗山監督にとっても意味のあるリーグ制覇になったと思います。一人とこうやって、はい、本当ですね。ですからまだその優勝の胴上げというのはまだ始まらないのか。そうなんですよね。まずは自分たちでそのしっかりと喜びをかみしめて健闘をたたえて、そしてやっとここからね胴上げに向かっていきますか。ポジショニングが始まりました。いきますか、ね、何回舞うんでしょうか。まあ、あの軽いんでね、はい、やり胴上げしやすいですよね。さあ栗山監督が今宙に舞います。5回目6回目7回目8回目8回舞いました。パ・リーグ制覇、日本ハムファイターズ、この厳しい戦いを逆転という追い上げでの優勝でパ・リーグを制しました。北海道日本ハムファイターズです。そのやはり大谷がこのゲームをきっちりと自分で締めるというのがね、なんて言えないですね。本当にですね、これでもう10勝目10勝です。あ、武田勝も今これ終わりですかね。行きます ね、はい、3回だそうです。リクエスト自分から3回で3回そうはいかないと思うんですけどね。3回3回ですね、はい、いや本当に武田勝のね、
いいピッチング、いいピッチャーでしたね。行かせて取るピッチングで。25球15奪三振1安打ピッチング大谷の完封勝利。ライトスタンドからはいいぞいいぞファイターズのコールです。そしてレアード乗りました。それではひとまず今日の試合ハイライトで振り返っておきましょう。まず先発菊池雄星、今シーズンの最後の試合のマウンドになります。まあ、ピンチがありましたけども、これ初回ワンアウトランナー二塁から、はい、まあ、でも、まあ、どうなるかと思いましたけども、はい、この陽と中田をね三振取って乗っていきましたよね。でも彼はね、そうですね、はい、で1回の裏のピッチング大谷からでしたが、もう序盤からボールが来てました。そうですね、落ち着いてるというかね。このレアードのファインプレーを見るとやっぱり攻撃陣ではレアードの日だったかもしれないですね。あのファインプレーがあって、はい、野手はやっぱりレアードですよね。で2回の裏メヒア三振、森ここも三振です。結局3回まで1巡目はパーフェクトに抑えていきました。4回です、唯一の得点がこのホームランでした。高め、39号ホームランの先制アーチ。逃しませんでした。まあ、毎回のようにね先頭バッターが出て、はい、チャンスがあってようやく1点。そうですね、はい、まあ、その1点あれば終わってみれば大谷翔平ならそれ以上いらないかというね内容でしたね、はい、これは4回の裏のシーンですが、ここもしっかりと抑えたというところです。5回です、チャンスがありました。ワンアウト3塁2塁、陽大館はセカンドゴロ、三塁ランナー突っ込んでいきました。タッチアウト、さらには中田は打ち上げてファールフライ、まあ、この辺はね菊池雄星もうエンジン全開でいってましたからね。さすがです、しのぎました、はい、なかなか点が取れなかった栗山監督、5回の裏ワンアウトからこの当たりがライト前。5回の裏にして初めてのランナーですよね。そうでした。しかしその後がつながりません、はい、もう全くあの打たれるようなボールは投げてきてないんですよね、これは ね、 ね、結局その後も抑えました。6回です、ワンアウトランナー1塁からセカンドライナー飛び出してダブルプレー、菊池雄星は6回を投げ切って規定投球回数ここでクリアします。7回今シーズン限りで引退を決めている岡本敦史が回の頭でマウンドに上がりました。大野に対して三振でした、はい、本当に見事なね最後の最後でまたいいところを見せましたね、低めに集めるピッチングで三振を奪ってバッター1人に対したところでピッチャーの交代、キャリアの最後のマウンドを務め上げました。8回のピッチング終盤でもボールの勢いは衰えませんでした、まあ、ここに来てストレートにしてもスライダーにしてもベストピッチですよね、この守備もそうですね。そして9回最後のマウンドに上がりました。代打渡辺直人はセカンドゴロ、そしてランナーを一塁に置いたんですが秋山サードファールフライ2アウト、
そして最後のバッター、この先を打ち取って、この瞬間にファイターズが4年ぶりのパ・リーグ制覇を成し遂げた瞬間です。1安打完封勝利、大谷15奪三振でまとめ上げました。そして8回中にバッター栗山監督、1対0の勝利でした。